皆さんおはようございます。おはようございます。前もちょっとお話したんですが、ゴースト会員の三協化成の中村孝之と申します。呉生まれの呉育ちで今日も呉から来ました。なぜここの臨時法人会にいるかということをちょっとお話をしたいと思います。実は私は秋津の保護の三協化成という会社で勤めてたんですけど、大阪の方へちょっと行けと言われて大阪に行った時に、その当時は天文塾と言ってたんですけど、そういう勉強の会に社長の方が人間ができてないから入れと言われてそこに入って教えていただいたのが、皆さんご存知の方いらっしゃるかと思いますが、鍵山秀三郎さんとおっしゃられる、方がおられまして、掃除道の先生です。それでその先生の話を3年ぐらい聞いたかなと思うんですよ。3回ぐらいですね。それで秋津の方へ戻るということになった時に、じゃあ私も掃除してみようかなということで、呉掃除に学ぶ会にある人の紹介で入らせていただきました。それで掃除をしていると、なぜか東広島の、上野さんと上野物産の社長さんが応援に来ておられまして、すごい人がいるなというふうに感じて一生懸命教えてもらってたんですが、その方が東広島の方で夢拾いでゴミを拾う会を、立ち上げられまして、そちらにも参加するように、引っ張られるように参加するようになりまして、そうしていると、中原さんとのつながりができてでその中で、木慶クラブ、中原さんやっておられる木慶クラブに入っていると、中出さんが会長が一緒に来られてて、で中出さんとはちょっと別の会でも一緒になって活動をしましたので、それで中出さんがちょっと来てみませんかとこの一言で来させてもらっております。実は前もお話ししましたけど、呉にいる時に、呉の木慶クラブにはこういうモーニングセミナーだけちょっと参加させていただくということで1年半ぐらい参加させてもらったんですが、その後中国へ行きましたので途絶えてました。ですが、また中出さんのご紹介がありましたので、こちらにも参加させていただこうと思ってますので、よろしくお願いいたします。みやりんチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。